はい、どうも皆さんこんにちは。で、今回はですね、パースドラマリオやっていきたいと思います。 Let's go。 まあその前にキャラとかをね、進化させようかな。さあ来たんだけど、かなりねアイテムをゲットしたんですよ、動画外でね。かなりその周回とかしながらね。で、なんかね、これ光ってるキャラがなんか進化できるんですよ。例えばテレサだと、デカテレサとテレサトリオっていう2つがあるんですけど、その2パターンがあるんですけど、テレサコイン僕3つ持ってるんですよ。これテレサトリオ進化させたいよね。行こう。さあ進化テレサトリオで、次にね、トゲゾウっていうキャラ僕ゲットしたんですけど、パイポジュゲムに進化させたいと思います。ジュゲムコインが3つか。はーい。さあ進化で、ハンマーブロスをね、メガブロスに進化させたいと思います。スーパーキノコがね5個必要です。さあ進化で、プクプクをね、アイスフラワー4つでデカプクプク進化させます。じゃあ早速4の8やっていこうかな。このパーティーでいきます。さあやっていこう。小ずれ月相、ね、3色はね、なんだと。まあまあまあ最初だからね。だけどかなりね進化できたから。あー、インクボムね、これちょっとめんどくさいね。うん、ちょっとまずいね。そのかなりね進化をできたから、あとはね、そのレベル上げとかをしていきたいね。さあこれで、そう、3色消せば一応 6.25 倍だからかなり強い。ナイス。さあ土管来たんだけど、どうしようかな。だから3つあるよね。まあどっちここでもいいんだけど、まあどこに入ろうか、左の。さあ来たー。なんか地上にね上がってきた感じ。うん、まあまあまあ一応これで 6.25 倍だから。おお、全体攻撃か。そうか。おお、びっくりした、残ったかと思ったもん。さあパタクリボー、緑パタパタプクプクねー。うん、てかハートがね多いから、ハートをなんか結構消したいね。あ、ナイス、なんか落とした。ウォーターブロック、青ガマね、プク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 か。まあいいんじゃない。どうだ。そう、青ガマねがちょっと、まあ防御力が高いからね、1しか与えられないんだよね今のところね。育てればなんか結構一撃で倒せたりすることができるかもね。ナイス。ハテナブロック5個消そう、ちょうど5個ある。そのためにこれが来たのかな。あー、コインね、25コインで、ボス戦前のアイスブロス兄弟。さあどうだ、これで 6.25 倍で、かなりねコンボもいけたよ。13コンボプラスワンナップ。なんか音、よし来たー。これ欲しいんだよね、アイスフラワー。ボス戦、パクパク？バクバク？どっちなんだろう？そういえばいたなぁ、これ。食べてくるよね。よし、スーパードロップは消せた。まあ、コンボ数は少ないなぁ。5コンボか。あ、だけど、おぉ、落としたけど、多分これ進化前だよね。なんかコメントでもあったけど、進化前しか落ちないからね。スーパーウォーターブロック。コースクリア。
おお、デカブクブクか。さあ、新しいダンジョン。さあ、4の、まあ、ボス戦だよね。これ倒したら、まあ、船が来て、それでワールド5か。行こう。パーティーはね、これで行きます。さあ、来た。あ、バッタンだっけ？パッタン？バッタン？どっちかわかんないけど、これね、あったなー。ぺっちゃんこになるやつ。で、これはね、もちろん通常コース。まあ、ボス戦だからね。まあ一応6.25倍は出せたから、どうだ？お、意外に倒せるね。ナイス。骨メットがまあ2体。まあ一応ね。もう最低でもいいから3色は消したいよね。で、カロンが、ああ、2体ね。なんか兄弟同士でなんか出る。なんか感じだよね。まあいいんじゃない？まあ今のところ全然いけるな。で、土管か。まあ土管入りたいな。けどないんだよね。もう誘うしかないね。全然来ないんだけど。なんで？あ、やっと来たけど。これでいいんじゃない？よーし。ハテナブロック合計コンボ7。一旦5コンボ。で、その後2コンボすれば完璧だな。なんだろう。なんかアイテムがやっぱね、欲しいんだよね。お、来た！スーパーコノハ、これ欲しい。で、ハテナブロック6個消そう。同時ではないからね。これで OK。あ、コインね。25コイン。で、パッタン。バッタン。OK。いいね。さあ、倒せるはず。ナイス。で、緑の子の子、アイスブロス。緑の子の子ね。さあ、5コンボ。まあ、さすがにちょっと HP 高いか。アイスブロスね。まあ、2000。ボス戦やばいかもね。いけたね。よし。ナイス。さあ、ボス戦。誰だ？おお、いたね。ウェンディーか。ウェンディーね。お、え、めっちゃいい。え、これワンチャン一撃でいけるぞ。10コンボ、もうちょっといけたけどね。コンボは。ナイス！では落とす。ナイスー。ファイヤーフラワー。イエーイ、コースクリア。で、新しい、まあ、ダンジョン。お、来たぞ来たぞ。海賊船、空飛ぶ海賊船。じゃあ早速4のこの、まあ、船行こうか。パーティーはこれ。さあ、やっていこう。おお、パタメット初めてじゃない？出るの。一応進化では持ってるんだけど、あの進化系ね。パタメットは持ってるけど、敵としては初。まあ、一旦6.25倍。ダークバインドか。うわー、ダークバインドきついね。そのリーダーがね、リーダーキャラがどっちも闇属性持ってるんですよ。それは痛いぞ。まあ多分普通に倒せないね。あ、だけど意外にいける？いける？どうだ？
わ、闇。まあまあまあ。言うて次、バインドも解けるから。まあ2000ね。まあいけたでしょう。ナイスー。おお、落ちるわ。で、キラーね。キラーは毎回ね、先制攻撃してくるんですよ。まあ、自分に当たるけどね。さあ、これで、やっていきますか。まあ、だいたい5コンボ。おお、ナイス。おい、え？ワンチャンキラーゲット？ダークブロック。ボム兵！あと、キラーね。キラーとボム兵、相性悪そうだな。おお、いいね。5コンボ。うわ、さすが。ボム兵ちょっと硬いな。これ、あと4ってことはさ、多分即死級の攻撃な気がする。あの、大爆発みたいな。まあ、どんどん攻撃していくしかないかな。いろんな属性でね。これでいけたんじゃない？ナイスー。ハテナブロック、合計コンボ7。で、残り2コンボだから、まあこれでいいかな。ナイス。おお、スーパーキナコ。赤パタパタパタメットか。できれば左は倒しときたいな。ナイス。で、残り2ターンか。意外にいけるぞ。どうだ。あ、ナイス。緑パタパタで、ボム兵で、あとスキルがね、3キャラ使えるようになったから安心はできるよね。いや、毎回4コンボだな。3、4、5コンボぐらいかな。あと 6？ 本当に即死級だな。多分次、これまだ残るんだよね。うん。まあ、だけどそんなコンボしなくてもいいかな。ナイス。パタメット？パタメット。いや、長いね。さすがやっぱボス。さすがボスだな。お、久々の7コンボ。お、ナイス。デカ緑パタパタで、これボス戦前で、どうしよう。いやー、もうちょっとコンボいけたぞ。なんだろう、攻撃めっちゃ痛いかな。あ、2000か。まあ、2200ね。さあ、いけたぞ。回復もしつつ、突破する。オッケー。さあ、ボス戦。無事、これだね。ウェンディ。一旦普通に行こうかな。意外に揃ってるからね。スーパードロップもあるし。ああ、まあ、落ちコンはないね。落ちコンボ。あ、いいじゃん。半分削ることができて。ウェンディースプラッシュ。痛いね。メットガード使います。
ゴーストアタック使います。ちょ、全ドロップをね、確か火と木と闇にするんですよ。タックル使います。これどう、かなり食らうんじゃない。あーだよね。じゃあ行こうかな。5コンボか。まあだけどいけたでしょ。ナイス。おー、コイン珍しい。100コインか。コースクリア。メットが仲間になりました。これね、キラーでしょ。きたー、キラーが仲間になった。でどんどんまあ沈没していくっていう感じか。バカンスを楽しむ暇もありませんね。次は森のワールドです。ワールド4クリア。お、来たー、ワールド5。はい、ということで一応今回はですね、まあワールド4をね、まあ大体一応まあクリアして、まあ次回からねワールド5やっていきたいと思います。ってことで最後まで見てくれて本当にありがとうございます。この動画が少し待ったらぜひ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ってことで、バイ。